おはようございます。天王寺の仙人です。今、近江鉄道沿線をして、今、大学前に向かいたいと存じます。前に今、着いたとこです。ここ、木原神社、工場跡です。走破した記念品です。記念品です。12時18分発の電車乗るからな。それではまた他の動画で会いましょう。それではバイ。